皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。静岡県の学校情報、今回は静岡県立沼津工業高校、こちらを紹介します。沼津工業高校2階建ての吹き抜けのある新しい校舎が、去年完成して、今生徒たちはそこで学習を進めています。募集についてですけど、募集は一括募集です。くくり募集というやつですね。いくつか課があるんですけれど、課ごとの募集じゃなくて、全体をまとめて定員100人なので200人の募集をする、このようになっています。そして入学すると1年生の前期に、工業5科あるんですけど、その5科全てを体験して自分の適性、これを考えて希望する科を決めるようになっています。このことによって生徒と科のミスマッチ、これを防いでいます。その5つの科というのは、機械科、電気科、電子ロボット科、建築科、都市環境工学科、この5つです。それは入試では学校裁量学が、今年もありました。新しい来年の入試については、11月に詳しいことは発表されるんですけれど、内容はほぼ変わっていないようです。裁量学の1が体育的活動、2が学科への適性、3が中学校における学習と、ね、取る人数の割合、これは11月の時詳しく発表されると思います。それからイベントなどもあります、ね、実際学校行って、自分で見て、どうしようかなって決めた方がいいと思います。どんなイベントがあるかというと、まず文化祭があります。これ11月4日の月曜日、当日受付ですので事前の申し込みは必要ありません。時間は9時30分から14時。それから2つ目はオープンスクールですね。授業を見学したりね、実際学校の雰囲気を肌で味わうことができます。これが11月16日の土曜日、12時から16時30分。これも当日の受付なので事前申し込みは必要ありません。3つ目はこれからの予定になるんですけれど、中学生向け個別相談会、これを毎週金曜日行う予定になっています。どの金曜日かというのはまだ発表されていないのでわからないんですけど、予定として多分11月に入ってからじゃないんでしょうかね。このように個別相談会を行う、そうおっしゃっていました。なお、ここに書いてないことでも何か相談、ね、悩みなんかありましたら、柔軟に対応するので学校の方に連絡をしてくださいと、そう言っていました。それから個別相談会もなんですけれど、来るときには事前に、連絡をしてそれから来てくださいと、そういうことです。今回は、静岡県立沼津工業高校、こちらを紹介しました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。